はい、こんにちは。昨日、魚屋の医学部の問題紹介して、それが、カッコ1、カッコ2で、で、今日これ、カッコ3なんですけど、このカッコ3自体は別にカッコ1、カッコ2できてなくても、なんか見慣れた問題だからパッとできるんですが、なんですが、せっかくなんで、これとの、まあもちろんいかにも関係したのはわかるんですけども、じゃあどう関連してるのかと。これの答え出す自体は簡単です。もう何度もやってますんで。で、じゃあ昨日紹介したのは、三次方程式で、二次の係数が0だったら、まあこんなような解の公式がありますよという話ですね。じゃあこれもう少し、一般化すると、要するに、この PQ の係数が分かっていれば、まあ要するに PQ のままでいいんですけど、そしたら、こういうのを満たすような α、β さえ求めれば、これが解ですよと言っていることですね。じゃあ、解求めてみましょう。これを要するに PQ で表せれば、それはもう立派な解の公式ということなんで、じゃあ、α マイナス β を、じゃあ、まあ、昨日もちょっとやった。こうしてあげれば、二次方程式の解と係数の関係使えるんで、で、α マイナス β の掛け算が、まあ、こっちもマイナスつければいいんで、3分の p の3乗と。そしたら、α とマイナス β を解に持つ二次方程式っていうのは、t の2乗マイナス qt、マイナス3分の p の3乗イコール0という二次方程式、t の二次方程式の解が α とマイナス β と。じゃあこれ二次方程式なんで解の公式使って解くと、2a 分のマイナスだから9プラス9プラスマイナスルート9の2乗マイナス4かけるマイナスだからプラス4括弧3分の p の3乗と。なんで、アルファの方を2分の9プラス92乗プラス4括弧3分の p の3乗と。で、ベータの方、マイナスベータがこれ、値なんで、じゃあ、2分の、マイナスつければいいんで、マイナス9で、これにマイナスくっつけるからプラスで、まあ、中身同じと。っていうアルファベータが求まったならば、それに、三条根の屋根くっつけて引き算すれば解ですよという話ですと。じゃあそれを踏まえてというか。まあこれ自体は別に答え出せっていうんだったら、まあアルファ、ベータ使ってるから、じゃあこれ自体を t、これ自体を s とでも置く、まあ上等手段で、t は三条すれば屋根が取れると。で、s も三条すれば屋根が取れて引き算すれば、ルートの方が消えてくれますよね。ルートの方が両方プラスなんで、引き算すれば、ルートの方が消えて、1引く、マイナス1だから2と。で、t、3乗引く s3 乗っていうのは、t 引く s の3乗イコール、プラス 3ts カッコ t 引く s で、で、ts また手順前後しちゃいましたけど、ts っていうのは、値がいい値になるんですよね。これとこれかけると、3乗根同士だから中身は掛け算してよくて、で、和と差の積で、こっち引くこっちですね。なんで、これ2乗すれば単に屋根が取れて、27分の28引く1だから、27分の1と。なんでこれはもう3乗根だから3分の1と。じゃあそしたら結局これ t 引く s っていう、まあこの値ですね。求めたいこの値は、x、いや、じゃあ x、x、ちょっとこの x は別です。うん、じゃあ、なんで、なんだ。じゃあ、z、まあ、z、z でもいいや。じゃあ、z の3乗、これ z とすると、z の3乗プラス3と3分の1かけて1になるんで、z。で、イコール2だからマイナス2イコール0と。これも z イコール1は明らかですよね。もう1たす1引くんで。で、まあ、もう1個の方は、まあ、明らかに、プラス2で、まあ、ここが 2z かな。2z ですね。で、これはまあ明らかに、次数回持たないんで、これは1ですよと。これ1ですよと。まあ1答え出たという話なんですが、じゃあこれ問題作るときに、まあ別にそんなことしないかもしれませんが、これ要するに、これ、この解の公式に当てはめたらどうなるかというと、Q が2ですよね。で、P が1。じゃあ当てはめましょうっていうと、2分の2で1ですよね。で、プラス、ルート、二分のルート。二分のルート、二人が四、足す四かける
3分の1の3乗なんで、これ読んでくると4括弧1たす27分の1のルートの2と。それはルートにすれば4なんで、これとこれ約分されて、結局1たす27分の1のルートが残ると。要するに1たすルート27分の28っていう、まあこれが出てくるよと。で、これが α だからこれに3乗根の屋根くっつけて、で、こっちも同じ計算して3乗根の屋根くっつけて引き算した式がこれと。で、これっていうのはこの3次方程式の解で、それは一目1って明らかに分かってますよねっていうことで、まあこれが1ですよということになります。で、以上です。ありがとうございました。